はい、どうもこんにちは、ノアです。今回はこちらの、はい、マジンベジータ使っていきたいと思います。さあこれね、テンスアニバーサリーショップの、テンスアニバーサリー記念のスペシャルセットバインダーについていた破壊用紙ベジータなんですけど、結構これ強くて、今回このブルマがねめちゃくちゃ相性いいかなと思って一緒に使ってみます。っていうのもね、あのブルマが記録全回復持ってるので、これベジータって記録消費量かける〇〇%、丸倍パワーがアップするっていう効果だから、多分これとブルマでもうほぼ毎回この効果値の最高値を狙えるんじゃないかなと思ってて、シオスラバターが、腎臓エリートなんですけど、これね、あのセシリアの方の腎臓エリートなんだよね。で、あの実はこれアルスの方には腎臓入ってなくて、あっちって海洋神破壊神だから神と神なんだけど、こっちはセシリアの腎臓とサイヤ人ガールで女の子女の子なんだ。てのでちょっとアルスの方にもこの腎臓エリート入れたいんだけど、ちょっと今からねそのアバターを作る余裕がないんですよね。本当にランキング戦が忙しくて作る余裕がないと。ただそれは一からの話であってね、何が言いたいのかもうここまでで察した人はいるかもしれないんだけど、そうです、破壊神アバターを腎臓エリートに変えようかなって思ってます。いやこれ本当に苦渋の決断なんだけどさ、いや破壊神も好きだよ、好きなんだけど、今のランキング戦を狙うんだったら絶対腎臓だなって思ってんだよね。それぐらい今やっぱり一番強いアバターだなと思ってて、もうとにかく反則じみてます。まあ、今回の強さ分かると思うんだけど、反則じみてる。本当に反則だから、ちょっとこいつを使ってさランキングを取りたいわけですよ。でこの海洋神を変えてもいいなって一瞬思ったんだけど、ちょっとやっぱり海洋神アバターはね、あの自分が一番愛着がある、一番好きなアバターだし、その下手したらゴッドミッションの時代から使ってるやつで、できればこれは変えたくないんだよね。ってなるとやっぱりその消去法でさね、破壊神になっちゃうんですよね。だからまあ見納めで何回か後使うけどさ、7倍期間でね破壊神アバターを腎臓にワンチャン変えます。はい、でこれアシストが、こうなんですけど、これで必殺技も発動可能、ブルマがね必殺技発動可能になって、でベジータの記録が全開するんだよね。で、記録全回復あるからぶっちゃけ出してもいいんだ、いう感じで、今記録これでゼロになるんだけど、その後にブルマでマックスになります。孫悟空も出しますか。あーどうしよう、悟空まあ一応出しとく。で腎臓出して、まあこんなところかな。あー待って、ベジータも出す、はい、ベジータも一応出して、相手が多分突っ込んできてくれると思うので、まあこんな感じでいこうかなと、思います。よし、さあ、まあ腎臓も記録回復持ってるんでね、で出してきたらパワー吸収、さあどうか。あー OK、 さあ極めし力でパワー上がって、さらに青木サイジン、さあこれでね戦闘力パワー出してくれたので、おおパワー3倍、 OK。 あミスった、ごめん、やらかしたー、ごめん、スキャンジミスった。そうそうなんだ、ブルマが先なんだよ、ミスったなこれ。まあいいや、なんとかなるでしょ。ちょっとブルマが先なの今の、やらかしたな。うわ、しかも相手もバインダーカードっぽいなこれ。うーっそ、マジ貫通ヒル、1年ぶりに見たそれ。うーわ、しかもこういう時に限って、あーこれちょっとやばいかも。あーやばいね、やばいね。あ、そういうこと、はいはいはい、魔神とはアビリティ発動するんだね、あれすげー。なるほど、フィルが入ってると効果アップなんで、まあまあそれはいいんだけど、どうしよっかな、悟空外してもいいんだよね。いやいや、一応当てます、一応勝ちたい、一応勝ちたい。よいしょー、よいしょー、はい、うーわ、ついよ、うーわ、あー、まあ、やめてやめてやめて、追撃来たらマジやばい、追撃来たらやばいよこれ、5000ぐらい入るかもね。ただ、パワー上げてくれたんで、
よっしゃー、次のラウンドでパパバリン切ります。はい、切ります。で、破壊王子の気力がまあ都合いいことに気力満タンの状態でいきますね。はい、こちらね、よかったですね、攻撃もらわなくて。さあ、メテオ悩んでます。さあ、ザマスか総人。まあ個人的にきついのはザマス。毒炎が来ちゃうとどうしようもないんですが、いや、ここ悩んでますね。はい、どっちだどっちだ。おいしょーよいしょー、悟空だったらなんとかなる。さあ、腎臓が今パワー、1250×6 吸収してるからいくつだ、8000ぐらいで、元のパワー1万ちょっとあるんで、まあ、マイナスにはならないでしょう。で、悟空のスーパーサイズ、元気玉悟空も同じくパワーはまあまあ生きてると思う。あ、てかそもそも次さ、また新悟空であれだよね、そういえば記録回復パワー4倍にしていろいろできますね。さあ、ここは決めていきたい。さあ、バーニングアタック、あ、いいバッタ。さあ、だいぶ硬い。あー、でこれさ、あの 4ラウンドじゃないや、3ラウンド目で戦闘力です。まあ、先行取りたいんだよねってなると、まあ、次守って3ラウンド勝負。はい、総人のゴッドメトルかかってるとワンチャン飛ばせないんだよ。あー、やらかした。あー、いつも大事なとこ決まんない。あー、じゃないか、ベジータまだ打てない。はい、ラウンド2、送信するスタンプを選ぼう。さあ、これで気力が3本消費なので、まあ、一番強い効果になるんじゃないかなというところですね。さあ、ここは相手からしても動きづらいと思うので、ね。はい、ちなみにここ腎臓のパワー守りました。まあ、貫通になってもいいから、とりあえずここは守りたいなと思って、下げたんだけど、パワーマイナスで、まあ、さすがに2万2000は落とされないと思うんだよな。てか固定系ないよね。うん、ないないない、固定系はない。あ、フュー出てきた、オッケー。はい、フューはあのサポートに下げないと貫通にならない。まああれってベルトラのサポーターバージョンなんだよ、なのでこの場合は問題ないです。さあ、で、記録が短く張りました。さあ、これで悟空の元気玉は絶対打てますね。さあ、これ元気玉打った状態で次行かないとね、先行が取れないんでね。さあ、これだ。はい、4倍、強い、さすが私。はい、と、さらに悟空もベジータ王のパワーを犠牲にして強くなりました。いや、これ結構元気玉の火力入るんじゃないかな。あー、 30%だ。あー、あ、なるほどね、アタッカーに悟空 BR がいないとダメなんだね。それでも 30% だ、毎回って強いね。はい、で、悟空がいる、 BR がいると半減。まあ、まあさっきの1ラウンド目も半減の半減だったから、まあ、ダメージを食らわなかったっていう、与えることができなかったっていう感じですね。さあ、で、悟空が元気玉、これ危なかったですね。記録ダメージ無効にしてなかったら元気玉打てずに終わってた。さあ、ちなみにこれ今パワーどんぐらいなんだろう、2、4、6、6000ダウンの1ラウンド目って下げられたっけ。できればね、あの3倍ダメージぶつけたいんですけど、はい、これ優秀だよね、本当にね。うん、気力ダウンがさ、この攻撃終了時っていうのがいやらしい。あ、とてもいやらしいカード。なんかすごいね、使いやすいと思う。パワーも上がるし、まあ、仲間のパワー吸収するから、それをあれなんだけど、パワーアップとかで補うしかないんだけど、ロベルデッキとかだったら全然問題ないから。おい、来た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 、キーヌイスタ、マジで今、マジで今キーヌイスタ。さあ、来た、ファイナルエクスプロージョン、パワー3倍のファイナルエクスプロージョン、さらにアバターリングで 1.5 倍。そう、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。さあ、どれぐらいダメージが出るのか。さあ、カカロットもブルマもね、自分チームにいますか。はい、と、おい、は、え、嘘、行った、え、ファイナルエクスプロージョン、さらにアバターリングで 1.5 倍。そうだ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。さ
さあどれぐらいダメージが出るのか。さあカカロットもブルマもね、自分チームにいますが、ガイド、おい、嘘、行った、嘘、は？なんで？言ったんだけど、何今のダメージ？バグったかと思った一瞬。ドカーン、バグったかと思った。はい、ということで、ごめん、3ラウンドまで普通に3ラウンドで行く想定で今さばいてたから、あの7000とか何もつかなかったぞ。いっとー、何今の超強いじゃんこれ。パワーと必殺技ダメージ、あー永続だから1ラウンドで倍になって、さらに2ラウンドで倍になって、下手したらさ、シクレの破壊用ジベジータ並みの火力が出せますね。あなるほどね。しかもこっちはエナジーアップがついてるからこっちの方が使いやすいね。あーということでね、まさかのスーパーエナジーも残して KO という衝撃の結末。こんなことは誰が予想できただろうか。はい、ということで、まあほぼほぼ当てれば勝ちみたいなところなんだけど、あのさっきの極限のゴッドメーターだった場合、今ののダメージが10分の1になっちゃうから、まあそれでも5000、ということで、まあワンチャンその極限中でもミサイルとダブルアタックやればまあ仕留められるんじゃないかなと思いましたね。はい、あとこれさ、まあ今回アニマ、悟空少年機とブルマで使ったんだけど、まあ、ブルマは、まあ、鉄板だと思う、うん、これがあることによって、半永久的に一番ね、この高倍率が出せますので、スキャン順ことはミスったけど、ブルマベジータにすればもう毎回ね最高値狙えます。で孫悟空少年機、赤は新悟空がいるので、これでもパワーが最終的にこう倍になってたから、多分あのダメージになったのかなって思いました。はい、ということでね、これ破壊のジベジータ好きとかも、ね、ぜひぜひ高評価、コメント、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いします。今現在ポイント、あーそっか、こっちは人造だけど、今現在9000ポイントしか溜まってますので、ちょっとねこれからまたねバトスター追い上げていきたいと思ってます。はい、その模様はサブチャン、サブアカウントの方で、はい、ツイッターのサブアカでつぶやくので、ぜひぜひこちらもフォローよろしくお願いします。ということでご視聴ありがとうございました。じゃあね、今日のノアチャンネルは終わり。また見てね。